かっこいいかっこいいこれと思って。普通のその工具バッグより量は同じかもしれないですけど、使い方が全然違うので、効率よく物を運ぶことができるかなと思います。これ一つでプロに見える分かる人には分かるんでしょうね、このものづくりの良さが。本当男心をくすぐるバッグですよね。カフェの、コーヒーグラインダーやエスプレッソマシンのメンテナンスを主にやっていて、コーヒーショップ一つ立ち上げるぐらいの全てのものを扱う、代理店として始めて、6年目っていうところですかね。個人のカフェに行くとカウンターにすごい目を引く大きいかっこいいエスプレッソマシンというものがあるんですけども、そちらももちろんマシンなので壊れるんですね。壊れたらコーヒーショップはコーヒーを提供することができないんで、そういった時に私たちを指名していて呼んでいただいて現場で修理をしたりとか、小さいものだったら送ってもらって、じゃあ次新しい店舗を出す時に使うからっていうところでオーバーホールとかをやって、お客さんに送り返したりとかっていうところですね。正式な名称、世界的にはコーヒーマシンテクニシャンというふうに呼ばれています。もともと僕がコーヒーものすごく好きで、こういうコーヒーマシンテクニシャンの会社の大手に勤めたところがきっかけで、こういった独立して会社というところになりましたね。コーヒー好きになったきっかけはすごい簡単なんですけど、高校生ぐらいかな、飲み出して朝親が飲んでるコーヒーを飲んでたんですね。それは何にも思ってなかったんですね牛乳と一緒だったんですけど、20歳頃ですね、将来を考えた時に何していいかわからないってちょっとそういった時があって、その時に四国のお遍路っていうものを歩いて回るっていうのをやりながら考えようっていう無謀なことを考えた時期があって、35日基本野宿で1200キロ歩いて回ったんですね。88箇所拝みながら。その時にたくさん1日に何個も山が出てきたりとか、最初にして最大の難所とか言われてるところもあるんですけど、そういったところを登った時に山で飲んだコーヒーがうまかったんですよ。インスタントコーヒーがすごい辛い思いして登山してちょっと寒いじゃないですか。でそこで熱湯を沸かして注いで入れたインスタントコーヒーがものすごくうまくて、これうまいなって思ってて、下山しながら、これ今巷で有名なスターバックスってところでコーヒーなのもっとうまいんじゃないのみたいなっていうところがきっかけです。もともとバイクとか乗ってたりして工具使って何かするっていうのすごい好きだったのと、あとは自分でコーヒー屋をやろうっていう選択肢もあったんですけど、大学の中で経営学部だったので、そういった経営学的なことを考えるのも好きだったんですね。なので職人っぽい感じにも感じられるコーヒー業界なので、そこよりかは客観的に見た方がいいだろうということで、会社に入ることを決めましたね。そこの会社が使ってるコーヒーマシンブランドの修理を現地で行うっていうようなフィールドワークのコーヒーマシンテクニシャンとして各地に配属されて、いっぱい直しなさいと。で実際に例えばコンビニとか、ホテル、レストラン、あとは個人のそういったコーヒーショップとか、チェーン店も含めですね、そういったところを3、4軒とか多い時5、6軒を回ったりしてもう3年ぐらい勤めてました。プログラムが学校で開かれてて、それは3週間ぐらいだったと思うんですけど、すごい田舎のリズモアっていう地域に行ったんですね。そこ行った時に街を見た時にすごいたくさんのコーヒーマシンがあったんですよ。ただ日本でいうコンビニのコーヒーマシンとかと違って、やっぱバリスタが立ってちゃんと手動で手で入れてくれる、そういう風景も本当にどの店にも基本的にあるんですよね、そのマシンが。それがやっぱオセアニアスタイル。そんだけそういうマシンがあるってことは、それを直す人がたくさんいるわけですよね。募集要項を見てると給料も全然高い。で将来的にこの技術さえあれば働けるんじゃないかなっていうのはその時は若干は思ってました。なのでオーストラリアで、ただそういうコーヒーマシン直す会社に入って暮らしていこうって決めました。会社を辞めて
海外にそのオーストラリアで働こうって思ってた矢先にコロナになっちゃったんですよ。入国が禁止になって、むしろ出ていけみたいな感じになってたじゃないですか。た時にじゃあコーヒーの好きなコーヒーと今稼げる自分のスキルを合わせて何度か生きていこうって模索してたのが個人事業主の時代です。必死でしたね、すごく。はい。本当お金もなかったですし、本当1万円を2万円にする作業をひたすら繰り返してたみたいな。でそこからだんだんこうスタイルが確立してって今の形になって会社に変わっていったっていうの流れなので、例えばあれがなかったら僕は多分オーストラリアに行ってオーストラリアのカフェの修理をしてるとか、逆にコーヒーマシンのカスタマイズっていうの興味があったんで、そういった会社で多分古いコーヒーマシンをカスタムしてオーバーホールしてかっこよくして売るみたいな仕事をやってたと思います。大手でこう仕事をしてマシンを直すってことはもうマシンさえ直せれば問題は仕事としては問題ない、会社としては問題ないっていうふうに位置づけられてしまうので、なんかそれだと僕のやりたいこととは遠いなと思った時に、じゃあ自分の会社をする時に、R&D ってリサーチ&ディベロップメントって研究開発なんですけど、これは僕なりに変換すると温故知新みたいな感じになっちゃったんですね。古きを知って新しきを知る。つまりこれは勉強が大事だし、好きであることが大事、もともとがあってそれを自分なりに変えていくんだよみたいな意味合いを込めて、エスプレッソコーヒーを一生勉強し続ける場所にしよう、ラボっていう風にしたんですね。マシンを修理するために行くのかじゃなくて、お客さんが美味しいコーヒーを入れられるように直しに行こうっていうスタイルっていう風に同じ目線を合わせたんですね、お客さんと。っていうところがやっぱり自分の働き方ですごく変わってきたところでもあります。初めてインスタグラムの、リールかなんかで見たかな、これだってなりましたね。このスタイルに行くまでにはいろいろあったんですけど、例えば会社に勤めてる時はこんないいバッグ支給されないんで、ホームセンターに売ってる横置きのね、いわゆるツールバッグというか工具箱、すごいいいと思うんですけど、あれに横置きにしてガーって入れてたんですね。先輩の仕事に同行した時があって、もう今もオープンしてるお店の中で作業するんですけど、その人は銀色のアタッシュケースを使ってたんですよ。この作業だったら1時間ぐらい見とってもらえたら終わるわって言って作業にかかられたんですけど、お客さんに配慮して、動線とか見ながらすごくやってて、工具も散らかすんじゃなくて一個一個の作業が終わったらアタッシュケースを開いて入れて戻してっていうのをずっと繰り返してて、作業スペースをあんまり広く取らないっていうのを見て、なんてスマートなんだと思って、これがプロの仕事だっていうのを最初にやっぱりイメージついたんですね。そのイメージが強くて、自分で仕事しだした時に、やっぱスタイルいいけどあんまその工具バッグってないんだよね、ちょっと困るなって時に、ちょうどこの布のねメインでもしっかりしててちゃんと自立できて、で縦に出し入れができるっていうのを見つけて、もうすぐ買いましょう。デザインは飛び抜けてますよね。なんかアメリカらしさと、アメリカのなんていうの、屈強な男が使ってそうだなっていうイメージ。スマートだからこんなんで来る大工さんとかもなかなか日本ではいなかったでしょうし、知ってる人ぞ知ってるアイテムっていう感じでしたね。もともと企業で使ってた時の工具バッグは、あまりたくさん入れると重たくなるし、駐車場からその現場までが遠い時とかって結構大変なんですよ。台車使うか、でも階段とかだったら大変だし、例えば京都だったら山の方とか寺院の一角とかにあったりすると結構大変なんですよ。でそういった時にやっぱりこういう持ちやすくて、縦に収納できるので結構効率がいい、で取り出しやすいっていうのはすごくいいですね。普通のその工具バッグより量は同じかもしれないですけど、使い勝手が全然違うので効率よく物を運ぶことができるかなと思いますね。僕がメインで使ってるこれなんですけど、TechMCT のブラックアウトです。使い勝手がやっぱりものすごくいいんですね。開けると、こんな感じで縦式に物が収容できるんですけど、こっちにメインで使う工具が入ってます。基本的にこっちでマシンの修理を行っていくようにしてて、大体必要なものは入ってるんですね。で、使用頻度のちょっと低い、マニアックなところというか、ちょっとこれ困ったなっていう時のサブというか、あとは裏側に入ってるんですね。このこっちも結構よく使います。
なんかあまりこう縦に入れすぎてしまうと、また取るの大変なんで、ここを使いたいところ、そのエスプレッソマシンのパートというか、使いたい部位によってツールをまとめてるんですけども、こういったセンサーソケットとか、ちょっと特殊なタイプと、あとはスパナですね。スパナをここに散らばらないように入れてとか。で、これはこれで出して、ここで完結させて終わったら戻すっていうような使い方を僕はしています。一応。で、こっちがサブと、特殊工具だったりとか、あとはテスター類ですね。メガオームテスターとか、あと普通のマルチテスターとか、ハンマーもあんまりエスプレッソマシンで出ることないんですけど、たまにちょっとインパクト加えたい時とかあったりとか、こういった、どうしても硬いものを固定したい時とか、こういったもの、モンキーとかが入ったりとか、こういう特殊なツール、がこちらに入っている。っていうので、メイン側とこうサブ側で分けてる使い方をしています。このバッグね、ショルダーがあって便利なんですけど、現場アクセスするときにここだけだと重たいとか、他に物持ちたい、両手で物持ちたいときとかはやっぱりショルダー使わないといけないんですけど、結構物入れてるので重たいですけど、そういうときにリュックタイプのね、やつがあるといいなとは思いますけど。東京のテクニカルのテックの担当がこっちの MCT タイプのリュックのものを使ってますね。この日マシンを直す人のプロとしての考えは、作業が確実にできて、かつスピードが速いかどうかだと思うんですよ。DIY と大きく違うのって、 DIY って直すの別にいくら時間かけてもいいんですよ。3時間でも。プロはそれを30分とか15分とかでできるわけですよね。しかも確実にミスなく。それがプロだと思うんですよ。確実に扱えるものを選ぶべきだなっていうのは僕の中であります。なんで個人で独立した時はいろんなツールを使って試して、これはコーヒーマシンに合うかどうか、いわゆる車で使われてるいいやつ、いい工具っていうのがコーヒーマシンでは可動域が狭いので使えない場合が多いんですね。その中でやっぱり確実にこの開き閉めができてミスなく確実な工具を選ぶべきですね。その少しでも、ね、10秒でも20秒でも時間が短くなんだらそっちを使うべきだなとは思います。コーヒー扱ってる人たちがものすごくかっこいいんで、僕が見るコーヒーっていうのはなんかこう特別なこう美味しいとかそういう食べ物とかじゃなくて、本当に純粋にイメージ的にはかっこいいものっていうふうに捉えてます。なので僕たちが扱ってるもの、こういうサービスだとかプロダクトっていうのはまず大前提にかっこいいかどうか僕自身の目線で判断してるところで、それを使うお客さんたちがお店を作った時にうわかっこいいとかってなるとなんかいいなって思いますね。